もうすぐオーディションだよ、亀井さん。私、うまくできるかな。大丈夫。春菜ならきっとできるよ。亀井さん、今日までずっと頑張ってきたんだ。きっとうまくいく。でも、やっぱ明日が怖くてじっとしてられない。亀井さんならこういう時どうする？精神統一。なるほど。春菜には仲間がいる。仲間と仲良く話すことで落ち着くかもしれない。仲良く話す。私、みんなとお話ししてくる。91 92 93 94。あ、ほのかちゃん。97 98 99 100。リビングに誰かいるかなって。ほのかちゃんは今日も筋トレ？うん、スクワットを100回やろっかなって。すごいな。私なんて100回もできないよ。毎日やればできるようになるよ。トレーニングは毎日続けることが大事。さて、次は腹筋、あ、いや、腕立て伏せか？ベンチ上げでもいいな。まだやるの？なんていうか、トレーニングしてないと気が済まなくて。はあ、気になり始めたら寮にいるのも落ち着かなくなってきた。ただいま。あれ、二人とも、ここで何してるの？おかえり、マイカちゃん。で、どうしたの、その袋？ああ、なんていうか、食べたくなって。我慢できなくてというか、なんというか。贅沢はダメなの分かってるんだけど、なんでこんなに買ったんだろう。あ、私このお菓子好き。ちょっとちょうだい。1個120円。金取るの？春菜、いるか？志保ちゃん、どうしたの？春菜の部屋にお邪魔したい。え、部屋？なんで？なんとなく、お邪魔したい。ダメか？ううん、いいよ。こっちおいで。春菜の部屋は相変わらず普通だな。そうかな。あ、カニエさんだ。久しぶりだな。亀井さんだよ。カニオさんは緊張するのか？亀井さん、どうだろう。あんまり緊張しないと思う。春菜に聞いてない。亀井さんに聞いている。え、亀井さんに？一体どうしたんだろう。春菜、亀井さんはなんて言ってる？えっと緊張はしないって言ってる。ふむ、亀井さんは緊張したらどうする？志保ちゃん？何か言ってる気がする。春菜、通訳。え？あ、うん。深呼吸して自分を落ち着かせなさい。何があってもいつも通りでいることが大事です。いつも通り。
それは難しい。失敗したら死ぬかもしれない。それは大げさ。うん、亀井さん、いいやつだな。言ってること分かったの？そうか、うん、うん、なるほど、うん。志保ちゃんが亀井さんと話してる。なんかいつもと違う。そういえばほのかちゃんもまいかちゃんもいつもと違ったな。普段のほのかちゃんなら部屋でトレーニングするし、まいかちゃんは節約節約ってお菓子我慢するし。みんな緊張してるんだろうな。私がなんとかしなくちゃ。そうだ、みんなに聞いてほしいことがあるの。